万博会場で爆発の危険性がある濃度のメタンガス検知。万博協会は6日、会場で爆発か限界着火によって爆発を起こす濃度を超えるメタンガスを検知したと発表しました。発見者は民間の地方議員。万博開催はすぐ次の日曜日13日。わざわざ火をつけるやつもいそうですが、万博協会は引き続き安心して来場いただけるよう会場運営を行ってまいりますなどとコメントしています。レストランの時点で大トラブル連発。下手したら大爆発もあり得たました。とんでもないことです。維新の会が1秒でも早く滅んでほしいものです。